私は今少し不眠で熱があります。でもビルの中の人たちはあったかくて過ごしやすそうです。皆さんもどうか風にはお気をつけて。皆さん、こんばんは。ビルです。皆さんはビルの気持ちを考えたことはありますか？ないでしょう。でも気にしないでください。皆さんがビルの気持ちを考えたことがないように、ビルも皆さんの気持ちを考えたことはありません。ビルと皆さんは、ただ一緒にいるだけ。それでいいのです。だから、ビルのことなど、どうぞお気にせず。ビルも皆さんのことを気にしません。今まで通り、ビルの中で思い思いにお過ごしください。こんばんは、ビルです。皆さんと同じようにビルにも性別があります。嘘です。すいません、ビルに性別はありません。でも、もしビルに性別があったら面白いと思いませんか？ビルとビルの恋愛とはどのようなものでしょうか？きっと中にいる人たちに愛のメッセージを伝えてもらうのでしょう。やがてビルとビルは結婚します。そしてビルはビルの子供を作ります。小さな子供のビルはゆっくりと成長し、大きなビルになります。そしてまた別のビルと結婚し、子供を作るのです。そうしてこの町にビルが増えていった。そんな風に考えてみるのも面白くありませんか？皆さんこんばんは、ビルです。夜は静かでいいですね。私はこのビルに生まれて幸せでした。大好きな海の音を毎日聞くことができるからです。このビルに生まれて残念だったことは、大好きな海を眺めることができないことです。もし生まれ変わることができるならば、私は
船に生まれ変わりたい。大きな船はまるで横倒しになったビルのようです。だからビルは船を親戚のように思っています。大きな船になって世界中を旅するのはどんな気分でしょう。ビルには想像することしかできません。